では皆さん、こんにちは。ただいまより第2回八幡山コンサートと名付けまして、スイング楽団とエルカメリカさんの合同コンサートを開催いたします。それにあたりまして、注意事項を2つほど、それから1つご紹介をさせていただきます。まず注意事項なんですけど、携帯電話の方、電源をお切りいただくか、マナーモードにしていただくようにお願いいたします。会場内では飲食が禁止されています。ご注意ください。今感染等のことで皆様かなり不安なところもありますが、部屋の中では次亜塩素酸を噴霧できる加湿器を設置させていただきます。それから会場の入り口の方には手指の消毒がございますので、そちらの方皆さんとお使いいただきますようよろしくお願いします。マスクもできればご着用いただけたらと思います。続いて紹介になります。皆様に本場フォルクローレの雰囲気を少しでも味わっていただきたく、今回、日本のフォルクローレ草分けであるアンデスの家ボリビア福岡エリ様をお迎えしまして、PR のブースを設置させていただきました。どうぞそちら、会場内隣の第2会議室の方にも、少し展示をさせていただいておりますので、皆様ぜひご活用ください。はい、では以上になります。では、短い時間でございますが、楽しんでください。はじめに、エルカメリカさんの演奏でスタートさせていただきます。